お散歩。ちょっと難儀やったね。カリカリ？あ、カリカリじゃないか。ちょっと難儀やった。でもね、硬い？ちょっとね。なんでしんどいの？人が多いの？なんで帰りはこんなに早いんかな。つまずくよ。つまずかんかったそこで。よし。どこ行くん？おしっこ？
ととととと。降りて。